道をご利用いただきましてありがとうございました。ご乗車ありがとうございました。まもなく終点南倉橋に到着です。お降りの際、車内に落とし物、お忘れ物なせませんよう、もう一度お手回りにお確かめください。引き続き栗橋、新栃木方面ご利用のお客様、降りましたホーム、向かい側3番線でお待ちください。ご利用いただきましてありがとうございました。終点南倉橋に到着です。4番線到着、お出口右側です。